のプログラムが終了しました。霧雨の降る中ですけども、このね、花火綺麗なのを見ますとね。シャドウ。プログラム1、フラワーシャドウをお送りしました。続いての花火はお待ちかね、大玉です。大輪の花火が次々と打ち上がります。一番大きな花火は10本、いわゆる尺玉です。函館山とほぼ同じ高さまで到達します。まさに函館山の頭に乗せる花の豪快をご覧ください。それではお送りします。プログラム2、花の王冠。
玉がありましたね。函館山と同じ高さまでということでして、見応えがありますよね。ありましたね。さて今花火をご覧になっている方、会場で別の放送をしている方もいらっしゃるでしょうかね。どちらでご覧になってますでしょうか。お家からラジオを聞いて、また車の中でラジオを聞きながらという方もいらっしゃいますね。この後も引き続きお楽しみください。次は4カ所からのワイドスターマイン。現在の花火は数多くの光の文様を表すことが可能です。サイエンスの科学とケミストリーの科学、伝統と技、経験と工夫で作り出される数々の光の変化をお楽しみください。それではお送りします。プログラム3、光のデザイン。
ました。では続いての花火です。遠い昔に繁栄した北前船。土地土地の港に立ち寄り、都のものを遠い蝦夷の地へ。そして帰りは蝦夷地の海の遠い港へと。古の北前船の旅の様子を今宵花火で表現します。プログラムに北前の花。音楽とマッチしていて、爽快さを感じましたね。色とりどりの緑、ピンクなどなど、4カ所から打ち上がっております。水中花火も見応えがありましたね。では次に参りましょう。とても凍てつく寒い冬の日、朝日に眩しく光り輝くスターダスト。そんな様子を真夏のこの夜空に再現します。あの時期の寒さを思い出せば、この夏の暑さも乗り切れるかもしれません。プログラム3、夏の夜のスターダスト。
花火によって函館港が花火一色に染まります。どうぞ存分にお楽しみください。第3部未来へつなげて、プログラム4グランドフィナーレ明日へ。このプログラムは今年も美しい花火を用意していただいた海洋花店と、これからも身近な地域として豊かで活力ある函館県の未来に貢献する函館新聞社がお届けします。